どうも、キュンヒュンです。今回はね、Apex Legends のシーズン15のトレーラーがね、発表されたので、こちらをね、見ながらね、どんだけ新しいやつが面白いかみたいなのをね、やっていけたらいいなと思います。ではね、やっていきましょう。で、字幕はまだ日本語とかは追加されていないので、とりあえずね、英語版ということでやっていきます。多分これ英語版しかないよね。まあ、後であるんだったら見てくるかって感じなんですけど。では、やっていきましょう。ポチッ。なんかいきなり面白そうなんだよな。ヘムロック使ってるやつ多くね？強化入んの？新レジェンドカタリストですね。あ、なんかジップラインが斜めってたな。フラットラインだ。もう面白そうだけどな。要望めちゃめちゃ硬くなるじゃん。強くね？これホモックだ、かっこいい。え、めっちゃかっこいい。これハモック強化ですか？これあ、これチャージライフルだ。やば、俺じゃん。チャージライフル腰打ちで使ってんだけど。え、これスローかかってない？これ。面白そう。めっちゃ面白そうじゃん。ということで、まあ、見切ったので、まあ、ちょっとじゃあ、見ていきますか。一つ一つ。めちゃくちゃ面白そうですね。まず最初に、なんかさ、まずここね、なんかヘムロック使ってるやつ多くね？なんかヘムロック強化くんのかな？そんなことないのかな？それとも運営が普通にヘムロック好きなだけ？なんでこのヘムロック使ってんだろう？まあ、いっか。で、まあ、新しいね、シーズンがエクリプスっていう、やつなんですけど、まあ、これがシーズン15かな、まあ、ハンテッドみたいな感じで、まあ、シーズン14もシーズン14ってね出てなかったんで、それってそんな感じですかね。で、新マップも来るっていう感じかな。で、次ちょっと飛ばして、まあ、これですね。なんかカタリストさ、これさ、最初エモートみたいな感じだと思ってたんですけど、これ多分立ってる時にこうやってなんかふわふわ浮かんでるっていう感じですよね。このなんか変な黒い物体が。なんかかっこいいなぁ。なキャラクターとして結構好きだなぁ。かっこいいわ。あ、で、これね、このジップラインね、こうさ、この斜めってるジップラインって初めてですよね。この新マップを見るためにね、ゴールドチケットっていう、ゴールデンチケットっていうやつを使って行った時に、ちょっと斜めってるジップラインがあったと思うんですけど、あれだよね、これって。いや、面白いな。だ、それが、普通に戦闘で使えるみたいな。まあ、使ったら多分、瞬殺されると思うけど、面白そうだなって感じはしますね。で、結構ね、昔からそうなんだけど、Apex って、なんか、結構な頻度で出てくる武器が強化だったり、まあ、調整だったり入ってるイメージがあるので、もしかしたら、ヘムロック、調整入るのかね。入ってくるのって使えないからね、ぜひやってほしいですけどね。その点で言うと、チャージライフルが来てたから、弱体化くんのかな。まあ別にいいけど、弱体化くんだったらリングマン使えるし。で、フラットラインと。で、こちらがなんか、おっと、これですね。シールドセルとかバッテリー、医療キットとかわかんないんですけど、こうやってね、
なんでスタンプっていうんですかね、スタンプみたいなのを押せるらしいですけどね。これまあ面白いっちゃ面白いけどどうなの？でもここでチャージライフルが、まあ、数回出てくるわけなんで、まあ、チャージライフルに関しては多分なんですけど普通に、まあ、調整というか進化武器っていうんでしたっけとして出るらしいので、まあ、進化武器多分あれだよね、あのバトルパスのスキンのことだよねとして出るらしいので、それだと思うんですけど調整云々はないんじゃないかな。まあぶっちゃけそろそろ調整してもいいんじゃないかなって思ってます。あのなんでかっていうと調整してくんないとマジチャージライフルしか持てん、あの強すぎてちょっと待って、なんかハエというかさ、あのバルキリーそんな勇気に飛んでていいのかよって思ってた今そう、いいね。99のスキンも来るってことかな、これ。これでアビリティ多分これスローかかってるんでしょうね、これ。なんか普通に強いキャラクターな気がするな、やっぱり。で、ここがやばいよね、ここ。これがさ、カタリストのパッシブらしいんですよ、これ。その、遮蔽物を固くするみたいな。確か、まあ、ニューキャッスルとランパートもいたんで、多分、その二人の遮蔽物も強化できるんだと思うんだけど、これさ、相当キックしてるよね。1,2,3 だよね。多分これだから、1回分増えるんだと思うんだけど、1回分って普通にやばいと思う。なんでかっていうと、あの、バッテリーってさ、まあ、みんな巻くと思うんですよ。ドアロック勝負の時。巻くじゃん、絶対。でさ、結構敵が速攻来た時にさ、巻ききれないことってあると思うんですよ。2回だと。2回でギリみたいな。だいたい 0.5 秒ぐらいかな、あと。残り 0.5 秒ってとこあると思うんですけど、3回蹴りが必要なんで、そう考えると、こいつ最強な気がするね。なんでかっていうと、まあ、バッテリー巻き切ってから、3回目のキックされた瞬間にピーキーとかでさ、バーンって99入れて、そこでだから、五分五分にできるみたいな。だからこいつ、ドアロック勝負めちゃくちゃ強いんじゃないかな。いやー、面白いなぁ。かっこいいなぁ。あー、でもチャージライフルの強化は入んないのか。RE45 とカーも来んのこれ。このハボック見た目かっこよくね？俺めっちゃ好きなんだけど。これハボックさ、強化入ると思う？いや、強化入んねえかなぁ。ただただスキンの紹介なのか、それとも強化が入んのか、楽しみですね。かっこいい、このハボック。で、チャージライフルっていうね。の攻守打ちで打ってるっていうね。アビリティでスローを抱えてるのかな、これ多分。普通に強いよな。で、このウルトなんですけど、これ結構の高さあるように思えるじゃん。でも一つ怖いっていうのかな、悲しいというか、ホライゾンリフトがどうかだよね。リフトで上から覗けちゃうんだったら、まあ未だにホライゾン環境ではあるのかなって思いますね。で、確か、このカタリストのウルト、アンチスキャン、見えなくなるんだった気がするんで、そういうところは強いかなっていう。で、あともう一つは、まあ、これは全然知らなかったんですけど、まあ、これスローかかってますね、スロー。なんかビリビリしてますもんね。多分これスロー状態のことを言ってるんじゃないかなって思うんですけど、ワットソンフェンスみたいなもんなのかな？悪くはない気がする。これやったらもう敵突っ込んでこないっていう感じでいいんじゃないかね。どうなんだろう、スキャンさ、こっちからは通せんのかな、それともどっちも通んなくなるのかな。いやー、なんか使い勝手難しそうだな。すげー強そうだけど、あの最終炎とか強そうだな。ウルトがブワーンってなっちゃったらさ、多分もう撃てないじゃん、こっち側って考えると、最終炎とかこいつめっちゃ強そう。だから序盤中盤で輝くかどうかって言ったらそんなことないんだけど、なんかこいつ大会キャラな気がする。大会ってさ、だいたい最終炎で5、6部隊残るんですよ。で、まあ、結構運ゲー集感じるわけですよね。どういうことかっていうと、もうやっぱさ、うわ、こっち打ってこなかったらいいなみたいな感じでさ、三つどもえになった時とかに、まあ、ドームファイトとかさ、するじゃん。で、三つどもえの時ってやっぱジブラルタルがいるとさ、こっちにファイトできなくさせるみたいな、そういったね、能力もあるんで、そこでジブが使われていたんですけど、こいついればさ、スキャンも通んないってことは、ワンチャンね、そのジブのドームよりいいかもしんないね。自由に動けるかもしんない、最終炎。こいつがいれば。いや、どうなんだろう、どうなるんだろうね。まあ、強そうだけどね。まあ、結局、ホライゾンかな。ホライゾンが、こいつを突破できちゃうかできないかで、変わってくるんじゃないかなって思いますね、環境は。
お、なんかスローかかってそうだよな。いや、かっこいいな。カタリストかっこいいな。はい、ということでね、こんな感じかな。シーズン15、めちゃくちゃ面白そうですね、これね。11月1日って書いてある。そうなん？結構早いな。あと、6日か7日間ぐらい。1週間ぐらい。あともう少しですね。もしかしたら強化入るんじゃねえかなって思ったのは、チャージライフルとか、4号あるかな？カーン、ヘムロックあたり。結構、高頻度で、武器として出てたから。あと、ハボックか。もしかしたら強化入るかもしんないね。強化。まあ、弱体化も来んのかな、ワンちゃん。ちょっとわかんないけど。まあ、ハボックに関しては、なんかしら来んじゃねえかなとは思ってる。使ってるやついるけどさ、そんないないよね。フラットライン一強みたいな。カービン一強、301一強みたいなさ、そのとこあるからさ、なんとも言えないけど、そこら辺がどうにかなるかなっていう。いや、でもやっぱシーズン15楽しみです。いやー、これね、みんなね、エーペックスやっていきましょう。超面白そうじゃないか。はい。ということでね、今回は終わりたいと思います。見てくれた方、ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、通知をオンにしていただけると嬉しいです。毎日ね、Twitch で配信していますので、ぜひね、フォローしていただけると嬉しいです。お疲れ様です。じゃ、またねー。